シンプルノートとは、オートマティック社が開発、提供しているノートを取るソフトウェアないし、ウェブサービスである。シンプルノートは、名前通りシンプルにノートを取る機能を提供している。記録したノートはすべてクラウドに同期される。また、マークダウンに対応している。無料でアカウントを登録すれば Windows、MacOS、Linux、iOS、Android など、クロスプラットフォームで使え、 ウェブブラウザからアクセスすれば、環境に関かかわらず使える。ノートに履歴機能がついており、過去のバージョンを手軽に復元できるのも特徴。Google Keep 等と異なり、画像や音声の挿入機能はなく文字のみである。競合するサービスとしては、Microsoft One Note、Ever Note、Google Keep、BooNote などが挙げられる。初めてシンプルノートを利用するときは、 ユーザーの E メール先を記入すると一時的なパスワードが提示されるのでそれを使い、後で E メール先に自分のパスワードを登録できるウェブアドレスが送られてくる。各ノートを作るときは最初の行が題名のようになる。タグを利用しない場合はノートの並ぶ順序は作成日時順、更新日時順、アルファベット順から選べる。タグ付けを利用する場合は、 各ノートの最後の行にタグをつけて、様々なノートの分類として利用できる。英語の歌として、ピッパパセズで始まるノートを次のように作る。英語の詩、私の好きないくつかの英語詩、from、ピッパパセズ、by、ロバート・ブローニング、the years at the spring, and days at the m o ア n m o ブ r n i n g s at seven,the h l size d u p a d o 詩集、刺繍 次に、同じようにして、日本語の詩、漢詩なども、ノートとして作り、各画面の一番下に、詩集というタグをつけるとする。また、歌集というタグをつけたノートもいくつか作るとする。各ノートを見るときには、画面の左上のハンバーガーメニューをクリックすると、左のサイドバーとして、全ノート、詩集、歌集、タグのないノートが示されるので、全ノート、削除、タグ、 刺集、歌集、タグのないノート。ここで刺集をクリックすると2サイドバーに英語の詩、日本語の詩、漢詩などノートの題名が示されるので、それからクリックして選んでノートの内容を見ることができる。英語の詩、私の好きないくつかの英語詩。英語の詩、日本語の詩、私の好きないくつかの英語詩。私の好きないくつかの日本語詩。from、ピッパパセズ。 監視芝居、ロバート・ブローニング。私の好きないくつかの監視。ザイヤーズ・アット・ザ・スプリング、アンドレイズ・アット・ザ・モーン。サイドバーのタグのリストは、編集ボタンをクリックして、タグ名を変えたり、ドラッグドロップして、順序を変えたりできる。このようにして、タグ付けで数あるノートを分類できて、また全、ノート、または各タグごとに検索もできる。 シンプルノートの Windows 版、Macs 版、Linux 版は以上のようになるが、スマホ版および iPad 版では上のようなサイドバーはなくて、サイドバーは別の一つの画面になる。ファイルが基本画面の髪型にあり、そこでエキスポートを選んで、バックアップを保存したり、インポートで EverNote のファイルやシンプルノートのバックアップから輸入、テキスト形式から輸入したり、印刷したりできる。 マークダウン機能は、格納庫の一番上右のアイマークをクリックして出る画面で有効にすると、小立てや節立て、太字、射体にしたりなどより、細かな編集ができて、スマホや iPad などで左右にスワイプすると、編集結果が綺麗に見える。マークダウン機能は完全な形というものはなく、例えば、日本語ノート内で、第1レベルの題名や、第2レベルの題名が働かない場合は、 次の行にそれぞれ連続した統合イコールや連続したハイフンマイナスを書く内容がある。しかし iPad 版やスマホ版ではいくつか使えない機能があり、詞や歌詞をノートに入れるのには適していない。シェアは各ノートの一番上にあり、共同作業ユーザーの E メール先を書いて共同でそのノートを作成することもできる。公式サイトありがとうございます。